何ですかこれは。すごい踊ってたん早パンの卒業公演があるね。やばいやばいちゃんといろいろ話したいのにもう喋れないちょっと出たからプラマイゼロかもねもうやめた方がいいかもしれないとりあえずなんで話させて悲しい。私は今日たくさん話したいことがたくさん話したいことがあるのにちょっとそれがまでに治るかしらって思って耳障りなラジオになっちゃう。